今年のですね、年明けからオミクロン株の拡大により、日本国内では令和4年1月27日には、内閣府地方創生推進室から市区町村に対して、新型コロナウイルス感染症対応の地方創生臨時交付金における検査促進枠の取り扱いについての通達がありました。この通達では、オミクロン株の感染者の急増等により、PCR 検査、試薬等、抗原検査キットの需要逼迫に伴い、当下、都道府県の内の1日あたりの検査数を1月の第2週、1月10日ですね、における1日あたりの平均の検査の2倍以内としていただくようという通達が出ています。つまりですね、この翌日からですね、日本は1日あたり24万件を最大に PCR 検査などが抑え込まれて、現在においても正確な陽性者数が実は把握できていません。その証拠にですね、アワーワールドデータというのがあります。これはアワーワールドデータによりますと、日本の陽性者率は、つい数日前ですが、今週初め 45.18%、アメリカは 7.9、イギリスは 5.11、WHO がその国で広がりを抑えている指針としては、陽性率は 5% 以下になること、ハーバード大学の指針では 3% 以下であることという決まりがあります。同じく東京都ですのでですね、これちょっと日付ずれてますが、昨日のデータとして差し替えますが、宿泊療養所は約4000床、そして自宅療養者が9万3000、そして、入院等調整中が7万2000名と、国も東京都も第6波にとてもですね、対応できているとは思いません。そして渋谷区も第6波のこの初動においては、他の自治体に比べて早いものではなく、区民の方から不満の声を聞きます。そこで毎年、これからのですね、傾向によってですね、いろいろ起こる。例えば令和4年には7波から8波が当然あると予想しますが、そこでこの令和4年度における新型コロナウイルスの渋谷区のビジョン区長に3点質問します。現在、渋谷区では、この3回目ワクチン接種を進めてますが、未接種者と合わせて4回目以降のワクチン接種の体制を計画しているのでしょうか。同時に、東京都では新型コロナウイルスに関してですね、自宅療養者に向けてはですね、この食料の自宅配送サービスを実施してますが、これと同時にですね、実は濃厚接触者の疑いがある方の自宅待機者の方にはですね、このサービスがありません。今後ですね、この渋谷区で独自に濃厚接触者の区民に対して、地元商店街などからこの宅配で食料などの配達のサービスとかすることはないのでしょうか。また、東京都のモニタリング会議では、感染者数の第1番は、家庭内感染です。60% 以上超えていると思います。やはりその対策のために、渋谷区で自宅療養所、自宅ではですね、宿泊療養所を確保して、医師会と連携して、診療体制を確保すべきだと思いますが、区長のご所見をお伺いします。また、アフターコロナに苦しむ区民のためにですね、カウンセリング治療を含む治療が非常に高額なため、1回あたりのこの治療のですね、4分の1程度は補助するべきだと思いますが、区長のご所見を求めます。新型コロナウイルス対策で2番目の質問ですが、このウイルスの影響でですね、所得が減少し、多くの区民が生活に苦しんでいます。そこで3点質問いたします。渋谷区全体で生活保護基準の方々は、一体どれぐらいいるのか。またその中で生活保護費を受け取っていない区民はどれぐらいの人数がいらっしゃるでしょうか。もう一点、社会福祉協議会から緊急保護口資金および総合支援金を受け取られた方は、この2年間で何人いるんでしょうか。区長に報告を求めます。また、新型コロナウイルス感染症の影響により収入が激減し、生活に苦しむ方々には、今後、区独自の給付金の支給は行わないでしょうか。さらに、大枠の2番目ですが、4年度は大きく渋谷区の組織改正が行われる予定だそうですが、新たに障害活躍推進部が創設され、社会教育が教育委員会部局から区長部局へ移管されるとのことですが、現在、社会教育事業に関わる国や東京都の補助金は、渋谷区教育委員会部局を通さずに、区長部局から直接今度は申請できるのか。また、仮に区長部局から直接申請ができないのであれば、結果として職員の事務負担が十分に機能しないし、確保されないのではないかと思います。これ、区長のご所見を求めます。最後にですね、多様性についてです。
我が区はですね、ダイバーシティ・インクルージョンと区長があるので、これ、就任以来掲げてますけれども、本年の1月17日の区長の記者会見、これ、議事録情報公開でありました。本年の1月16日の19時55分ごろ、長谷部区長の自宅前で、渋谷区のですね、教育長の五十嵐俊子教育長の選任に対して、講義に来た高校生に対し、長谷部区長が自宅から出てきた鬼のような形相で詰め寄り、高校生の携帯につかみかかり、高校生が負傷したということが事件でありました。被害に遭われた高校生のは医師の診断を受け、全治1週間のこの怪我をしたということですが、そこで3問質問です。なぜ、ダイバーシティ・インクルージョンを掲げる区長がですね、大人として公人として相手の話を初めから聞かずにですね、いきなり行動に出てしまったのか。2番目に、未成年ということなので、保護者本人への謝罪されたんでしょうか。3番目に、区長に対して警察の事情聴取や出頭要請はあったんでしょうか。以上3点、区長の説明を求めます。長谷部区長。令和渋谷堀切年人議員の一般質問に順次お答えします。はじめに、令和4年度の新型コロナ対策について3点のお尋ねです。まず、ワクチン接種についてですが、新型コロナウイルス感染症による重症化を防ぐため、ワクチン未接種の方への接種勧奨は必要と認識しています。今後もホームページ、SNS、クニュース等を活用して周知を図っていきます。4回目以降の接種体制については、具体的な計画は今のところありませんが、実施の際には事業が滞ることないよう準備を進めてまいります。次に、濃厚接触疑いの方への宅配サービスについてです。保健所では濃厚接触者の判断をしておらず、濃厚接触疑いかどうかは自己申告以外確認のしようがないため、感染者を対象にした置き配のように利用者を厳密に規定するサービスはできません。次に、診療体制についてですが、現在60歳未満の方は、都の運営する宿泊療養所にご自身で申し込みをすることができますので、区で宿泊施設を確保する考えはありません。また、家庭内感染を防ぐために宿泊療養を活用するようご案内しています。次に、アフターコロナですが、都立病院や公社病院でコロナ後遺症の無料電話相談窓口を開設しています。対象はコロナ陽性と診断されて1、2ヶ月以上経過している方で、受診を希望される場合は相談窓口で医療機関を紹介していただけます。1、2ヶ月未満の方については、コロナの診断をした病院に保険療養でご相談していただくことになります。したがって、区で治療費の補助を行う予定はありません。次に、経済対策について3点のお尋ねです。はじめに、生活保護費の受給についてですが、生活保護の基準では資産等の要件もあり、また個々の生活実態もさまざまであるため、具体的な数の把握は困難であると考えています。そうした方々が日々の日常に困窮しながら、生活保護の制度を知らずにいることのないように、クニュース等を活用し、制度の周知に取り組んでいます。次に、生活資金の特例貸付にかかる人数は、この2年間で延べ14,625人となります。また、新型コロナウイルス感染症の影響により収入が減少し、生活に苦しむ方に対しての区独自の支援については、昨日、日本共産党渋谷区議会議員団、田中雅也議員の代表質問にお答えしたとおり、実施する考えはありません。次に、近々の渋谷区政運営についてです。ご指摘の補助金の件については、事業を所管する部署が申請を行うことになります。このため、区長部局から直接申請することとなり、補助金申請が滞ったり、新しい組織が機能しないことはありません。次に、多様性についてとされる3点のお尋ねですが、一括してお答えします。そもそも私が高校生の携帯電話につかみかかったという事実はなく、さらにその方が未成年であるかは疑問ですが、私は謝罪するようなことはしておりませんので、特に警察から連絡もありません。以上、私からの答弁といたします。堀切年人議員。
まずですね、新型コロナウイルス対策ですが、先ほどのハワールドデータをこれお見せしたのですけれども、各都市もですね、自国の国民のため、また都市もですね、最全力でコロナから区民、市民を守ってますね、国民も。で、これ私は反対ですけれども、区長が目指された、例えばスタートアップ事業なんかで世界的な企業を呼ぶんであれば、こういうものに関して自国民、また自分の区民をですね、徹底的に守れないようでは、やはりこれ、企業ごと来るだとかですね、人員をそっちに割くなんてことはないと思うんですね。ですから私は区民のこのやっぱり治療、または検査、さらにそういうですね、もろもろのすべての生活の面倒を見ているとか体制に関しては、これやるべきだと思いますし、経済対策も当然やるべきだと思います。で、そこで質問ですが、4回目から5回目の接種、考えてらっしゃらないのかもわかんないんですけれども、CDC はですね、3回目接種から4ヶ月後にですね、もうワクチン接種が必要だということを公表しました。つまり夏ぐらいにはですね、3回目接種をしなければならないと思うんですね。で、そういう会場をですね、今後ですね、8回目、第8波も合わせてですね、この5回目接種まで多分やらなきゃいけないと思うんですが、この万年的にですね、会場を抑える体制とかですね、医師会との体制、これを維持する気があるのかということを一点お聞きします。それから学校教育法と社会、教育法のこの2つの中にですね、この組織改正は十分絡んでくる中で、この社会教育法の方に随分この組織改正が絡んでくると思うんですね。で、平成18年の改正後のですね、教育基本法の中では、一人一人が自己の人格を磨いてですね、豊かな人生を送るために障害学習のですね、あらゆる機会にですね、あらゆる場所で学習することができるとなっていますね。ところでですね、そうなると、一方で、区長がいろいろな今度、社会教育事業、もともとあった事業ですね、これと混ぜてしまうとですね、教育の機会均等が保障されないんじゃないかという気がするんですね。で、今後そのことについて、私もこの懸念もあります。で、これは文部科学省もですね、結果的に商業資本が入ると、金と物が、中心になってしまってですね、学びが過度に産業化、指示化ということになって、警告を実は鳴らしてるんですね、数年前から。そして、そういうことについて、もし区長がきちっと今まで通り、一人一人がですね、この学ぶ機会をですね、きちっと障害学習、社会教育学習をですね、できる環境がきちっとあるという保証を、説明をされるのか、されないのか、これ、説明されないで組織改正だけすれば、すごく反発を食らうことだと思います。ですので、説明されるのか、ちょっとお答えください。もう一点、今後の渋谷区の20年後を見据えた渋谷区基本構想の3の2にはですね、渋谷区のダイバーシティ・インクルージョンという考え方であります。先ほどの多様性のこの質問に関わるところですが、この地上に暮らすあらゆる多様性、ダイバーシティを受け入れるだけでとどまる多様性をエネルギーに変えていくこと、インクルージョン、人種、性別、年齢、障害を超えて、渋谷に集まる、人たち、うんぬんってなりますね。で、今回、区長が、多様性を重んじてこれを作ったんでしょうけれども、先ほどその動画を流したのは、区長がやってないんじゃないかなっていうと思ったんですね。だからちょっと皆さんに見てもらいたいと思ってます。で、その意味で、やってないって区長は言うんですが、明らかにこれ動画見てもらえば明らかなことだと思うんですが、そこでですね、このいきなり話を聞かずですね、少年に手を出してしまうっていうのは、これ、社会主義国のダンスと変わらないと思うんですよ。これ全然多様性でもインクルージョンでもないと思うんですね。そこで区長に再質問ですが、今回からの行動をすると、すでに区のトップとしてですね、自身が渋谷基本構想を守れないんですから、これ職員に今度行動規範、大きな影響があると思うんですね。そうであれば、これ守れないんであれば、基本構想のこの3の2を改定するべきだと思いますが、区長にお答えを、これを求めます。さらに、自らそうであればですね、警察は何もなかったということで、これ、警察に出頭する気とかはありますか？この2点お答えください。全部で4点です。以上です。長谷部区長。堀切議員の再質問にお答えします。夏頃、3回目じゃなくて4回目の接種になると思いますが、これ以降ですね、そういったことが出てくれば、しっかりと対応していきます。
であとは教育委員会のところはちょっと質問の趣旨がよく分からなかったんですが、いずれにしても教育行政がですねさらに前に進むように先頭に立って頑張っていきたいなというふうに思っています。で最後、多様性について何の多様性かはちょっとよく分かりませんが、まず私は手は出していません。そして基本構想も変える気はありません。ですのでまた出頭もする気はありません。以上です。はい、17番、堀切年人議員。2番目の教育行政については、進めていくということで今、答弁いただきました。ちょっと分かりにくかったところですけど、区長がしっかり進めていくということであれば、しっかり説明していかなきゃいけないと思うんですよ。なぜかといえば、スポーツ教育のすでに今、社会教育から話されて進んでますけれども、いろいろな、やはりその事業者が入ってですね、そのことによって、今まで区民ができたことができないとか、使えるところが使えないというものが出てます。これはやはりそういう意味ではもう不都合が出てるわけですね。でこれ同じように教育の機会に対してこれ障害学習社会教育は高齢者まで、保障されている学習の権利ですから、それをそういう、競争原理だったり市場原理でやはり、できなくなってしまうという可能性に対しては非常に危惧されていると思うんですね。発表される。ですからそれを区長が丁寧に説明していく必要があるんです。今私におっしゃったことだけじゃなくて、どういうふうに保障されるのかということを説明しなきゃいけないんですけども、それは保障についてきちっと話されるのかということを、そういう機会をですね、設けられるのかということをまず一点、再質問したい。それからですね、区長は手を出してないということで、先ほどのことで皆さんがどう思われたか分かるんですけど、私は手を出していると思うんですよね。で、出頭もする気もない、構想も変える気がないということであれば、これ、職員がこういうことを起こした場合は、もう区長がこういう対応であればですね、なんか暴力沙汰とか起こしても、一切言えなくなるんじゃないかと思うんですよね。そういう行動だと思うんですよ。で、改定しないということであれば、すでにこれ、基本構想っていうのはですね、組織化されて、さらに毎年関連予算もつき、幹部職員まで今まで設けたわけじゃないですか。それぐらい大切にしてきた事業ですよね。ところが、意見が合わない人が来たら手を出してしまう。こういう区長がやってしまっている。で、それであってもこの理念は変えないんだということであれば、区長やっぱりあれじゃないですか。私はですね、これ言いたくなかったですけど、区長自身これ辞任されるしかないんじゃないですか。それで区長がもしですよ、自分が遂行できないんであれば、遂行できる次の方を立てるしかないんじゃないですか。これは、私はですね、区長自身がね、私は交代すべきだと思いますが、そのご意見をですね、聞きたいと思います。そしてもう一つは、職員が同じような違反をした場合ですね、単にですね、職員規則でですね、これをお前はですね、罰則があるという形で懲戒処分を下すということは、多分職員も納得がいかないと思うんですね。ですから、そこの整合性についても、私は説明を求めたいと思います。以上です。蓮部区長。はい、堀切議員の再々質問にお答えします。まず、教育委員会との、教育行政の件についてですけれども、先ほど言ったように、しっかりとやっていきますので、ご安心ください。必要とあれば、当然説明はしていく予定です。あとは、私が高校生と思われる未成年の方であるかどうかは疑問なんですけれども、その人に、暴力を振るったようなことをおっしゃってますが、暴力を振るった事実はありませんので、私は謝罪するようなことは一切しておりません。ですから、職員も大丈夫ですし、基本構想を変える必要もないし、辞任をする気もありません。以上です。はい。17番、堀切年人議員。
区長のまず教育行政のことですけど、説明がまずあってから変えなきゃだめだと思うんですよ。渋谷図書館も同じですよね。これなんで説明があってからみんなの意見を聞いて変えるっていうことにならないんでしょうか。それが私には全然これは皆さんのですね、懸念を払拭することにならないと思うんですね。しっかりやってるけど後でいつか説明しますみたいなことですね、全然納得いかないと思うんですよね。やっぱりこういうふうに大きく、社会教育法に設置されているようなものを大きく区長部局に起こすということは、本当に教育の機会を得られなかった、例えば大学とかに行けなかった、高校にも行けなかったという方が、社会教育として図書館やいろんなこの教育行政の中でですね、渋谷区学ぶ機会について本当に扶助されるかどうなのかってすごい不安だと思うんですよ。区長は大学まで出られてますから、自分は大卒だということであれかもしれませんけど、私本当に中卒とか高卒の方たちが本当に機会を得れるのかなとか、お年の人たちが、今本当にやってるような社会教育が保障されるのかなって非常に不安だと思いますので、私はまず区長が組織改正を掲げるのであれば、もう今議会中に説明するべきだと思います。ぜひ実行していただきたいと指摘しておきます。さらに、やったかやらないかっていうことにもなっちゃってるんでね、私はこの高校生の方に手を挙げてしまったということに関しては、画像で見ていただければ明らかだと思うんですけども、変えない、やってない、知らないということであれば、私はこれもう職員による規範は絶対守られないと思うんですね。職員だけをこれで責めて、今後ですね、分限処分を食らわしたりとかね、そういうことをやることになるとですね、多分区長非常に反発を食らうことですし、これ区民の方々納得もこれ得れないことだと思いますので、ぜひ私は後からでも結構です。私がご指摘したことをぜひとも実行していただいたり、警察に言っていただきたいなと私は思いますし、できればご本人、保護者にも謝罪していただきたいなと、ご指摘させていただきます。以上、私の質問でございます。